ドアが閉まります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。普通電車新三田駅です。終点新三田まで各駅に停まります。乗車はお待ちです。まもなく大阪城北詰、大阪城北詰です。お出口は右側に変わります。列車とホームの間が広く空いている箇所がございます。お降りの際はお足元にご注意ください。次は大阪天満宮、大阪天満宮です。地下鉄の乗り換えです。
番乗り場から普通宝塚方面新三が行きが発車します。ドアが閉まります。一番乗り場から宝島方面新三が行きが発車します。ドアが閉まります。
列車が少々揺れますので、お足元にご注意ください。まもなく尼崎に着きます。お出口は右側です。1番乗り場、通宝塚方面、新三田行きが発車しました。ドアが開きます。
次は川西池田です。出口は左側に変わります。
発車いたします。お降りご注意ください。